よし、囚人服に着替えたようだな。次に写真撮影を行う、はい、こっちに来い。しっかり撮るんだ。あ、あーそう、よくドラマでありがちな。あ、しっかりしますね。正面だ、はい、正面向けほら、はい、撮れてる？俺たちはプーク出団、伝説の盗賊団だ。仲間のミスにより刑務所送りになった俺たちは、死刑執行まで30日という重い刑を言い渡された。脱獄を試みたが、結果抜け出したのは死神のみ。黒縄さんは事故に巻き込まれ、おとりになった俺は監修に捕まり、最後はマグマに突き落とされてしまった。処刑場下で待機していたトラゾーのおかげで、なんとか俺は一命を取り留めた。バッカニア刑務所、どうやらここに黒縄さんは移送されたらしい。運よく求人をしていた監視補佐官として潜入し、俺は黒縄さん救出作戦を決行した。止まれ、誰だ。あ、はじめまして、新しく監視補佐官に任命されたモナカです。モナカ、任命書を見せろ。これですかね。どうやら本物みたいな。はい、ようこそモナカ、よろしくお願いします。いやー、実は新しい刑務所にね、人が足らなくてね。はあ。で、君に来てもらったわけだ。さあ早速制服に着替えてもらう。はい、中に制服が入ってる、それに着替えてくれ。わかりました。あれ、これちょっと間違ってないですか、制服。間違ってないぞ。え、囚人服8番って書いてあるんですけど。新しい刑務所へようこそ、8番。じゃあここ通れ。あ、よし、何も持ってないな。何も持ってません。じゃあついてこい。今日か、ここがお前の家だか。いい家だろう。いやー、素敵だなー、角張っててすごい素敵だなー。本当にお前のことは今後囚人番号8番と呼ぶ。黒縄さん、メイント、黒縄さんを助けに来たばのに捕まってしまいました。黒縄さん、え、早く入れ。どうでしたか、ここでの生活は。いやー、よかったよ。よかったんか。うん、よかった。よかったんだ。お前たちのことは知っている。ああ、どうも知り合いだったみたいだな。よかったじゃないか、これからは一緒に死刑までいられるぞ。マジか、あと一人でも。あいつどうなったのかな。黒田さん知ってます、あいつのこと。いや、俺知らない。死神、え、あれ、なんか聞き、あれ、早く来い。早くついてくる、ほら。死神くん、死神くん、なんで。死神くん、どうした、化けて出た。どうした。いや、生きてる、生きてる、生きてるよ、てるよ。なんでペイントさん、クロノハさん、どうして生きてるの。なんだ、お前たち知り合いか。まあ知り合いです。まあ、こいつは、はい、なんか食品サンプルを食べ物だと思ってつまみ食いして、なんか通報されて捕まったやつ。お前らみたいな重罪人と同じだったんだ。とんでもねえバカだな。とんでもねえバカだな、あいつ。なんだ、お前たちと一緒だったのか。じゃあお前も死刑だな。よし、ついてこい。おい、ついでに死刑って法律聞いたことねえぞ。あー、なるほど。顔が違ったか分からなかったか、お前死神っていうやつだったのか。ちょっとね、一人で脱獄してる間に整形しちゃって顔が変わったんだけど。クロノアさんも顔ちょっと変わってないですか。俺もあのここに来てだいぶあの顔変えたよ。顔変えた。よし、お前ら、あれも虫。今日からお前らの担当をする監修のステイサムだ、はい、よろしく。さあ、お前たちは30日後死刑が執行される、はい、だがこの刑務所は、はい、意外とね、優しいシステムがあるんだ。ちゃんと善良な行動をしてれば、はい、死刑の日数までが伸びて、おのんびりとこの南の島を堪能できると。のん
びりとね。のんびりだね。快適だよここは。あ、ちなみに基本的にはお前たちのことは手荒に、手荒にしたくないが、ま、反抗するっていうんだったらこういうのもある。え、怖いこ、ねえ、そう、怖いぞ。ねえねえねえ、監視を怒らせたら怖いぞ。危ない、音のクオリティが高いんだけど。危ない危ない危ない、何してるの。カシャン、リロードしないで。今日はひとまずここで休んでもらって、明日この刑務所内の説明を行う。一応9番はもうこの中を知っているとは思うが、まあ一応な。そうです、はい、監視。よし、じゃあ今日はゆっくりここで休むように。なんか仲良くなった。なんか仲いいんだよな。疲れっす。おい、どうなってるんだシジガビ。てかなんで二人は牢屋にいるんですか。俺はクロノアさんが、あの、捕まったっていう情報を手に入れて潜入しようとしたら捕まった。そう、バカじゃん。前回の脱獄の時に土砂崩れで巻き込まれちゃって。え、はい、そうなんだ。気がつけばここにね。あ、そうなんだ。お前はなんで、お前はどうしたんだよ。あれ、抜け出したのか結局。抜け出して整形をしてお腹が減って食品サンプルを食べて捕まった。まあとんでもないやつだなマジで。まあまあ前回さ、前回ってそういうの良くないか。前の刑務所では俺たちさ、まあ脱獄無事、はい、まあ一人だけどしたからな。そうですね、今回も脱獄しようぜ。おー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 、なるほどね、ここでもね。え、なんで脱獄したくないんですか。あんまりしたくない、あんまりしたくない感じ。50日の刑罰だったんだけど、はいはいはい、死刑までね、はい、今20日刑罰。あ、もう経っちゃってるわけですね、うん、どうですか。だいぶここ居心地よくてね。待ってよ、違うじゃん、いきなりハラハラって感じじゃないじゃんこれ。しまっていいね、やっぱね。汗が気持ちいいわ。おはようございます。よし、じゃあまず朝食を配ろう。やったー、やったー。朝食はここの受け取り口に入れるから。あー、投げ込まれる形じゃないんだ。リンゴ、なんだ、リンゴは嫌いか。たらリンゴときたら、いや、もうリューク出てきたな今。死神じゃん本当の。さあ9番、9番は肉だ、はい、あ、ありがとうございます。え、ちょっと、え、などういうこと。今日も出来たてですね。なんでもうすでにカーストが出来上がっちゃってるの。やめてよ。こいつはもう20日間ここにいるかも。あー、なんか善行積んでるってことですか。ああ、真面目にちゃんとやってるぞ。なるほど、見せてやりますよ俺たちの善行ぶりを。まあ、お前は脱獄させようとしたからな。まあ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 、いいじゃないですか、まあ、過去の話はもう。ね、前向いて生きてこう。あ、無視だ。じゃあまずここの、牢屋についての説明会を行う。お、まずお前たちの後ろにはトイレがある。はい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 、トイレ、はいはい、おー、プライバシーがちゃんと守られている。だから、このシーツに関してだが、はい、一応就寝の時に関してはこの、ベッド前、そこに置くことも許可されている。はあ、まあ取りたい場合は移動させて。ちょっと待って、ベッドどれ。まあ、ベッドね、信じられないこと言って左にね、あるよ。左にある、左、この薄いこの監視、これベッドっていうことですか。そうだ、いいベッドだ。灰色と白の羊毛のタイルだろこれ。俺もね今びっくりした、これかなって思って。あ、見当たるのこれしかなかったもん。いいだろう。ベッドに関しては、まあ、前回いたところのが良かったかな。ちょっとこれはどうなんだろう。なんか文句合うか。いや、文句なんかないですよ。ないですよ、何ですか。この製品のベッドが一番好き。よし、じゃあ館内の説明を行おう。やったー、どんなアトラクションがあるんですかここには。あー痛い。ちょっと待って待って、わー、そういう感じだ。もう今後は、ね、ダメージも食らわないから、こう殴りたい放題だもんね監視。これあれ食らったことないからさ、分かんなかったけど、すごいね。あ、そうなんだ、食らったことない。あれね、なんかね、視界狭まります、すごい。マジで、あ、なんか無駄口はやめろ。じゃあまず、この刑務所の説明を行う。はーい、はい、ついてこい。ついてこいぞ、二人ともついてこい。うわ、久々だなこの感じ。この人ついてこなくてよくないですか。9番も知ってるって。確かに、あれ知ってますよね。いや、まあ、模範囚だからな。まあね、なんていうか、監守のこうサポート的なことをちょっとしようかな。あ、もう囚人がやるんだ、もう。そう、まずここが自由広場。はい、やったー、自由だー。
自由広場には、入る許可を与える。もうでまずこっちにはだな、はい、バスケットコートもある。やっとバスケができるんじゃない。これずっと俺一人だったからさすげえ。さあこれがバスケだ。時々レクリエーションを行う。はいはいはい。その際にこれを使うからバスケ。まあ、自由時間の日は自由に遊んでいいぞ。練習にいそしめ。へえ。ちょっとさ、高すぎないかなこれ。いやお前の身長が低いだけや。一緒や別にこの世界では。あれもし、自由時間の日に、はい、まあ、自分を呼びたくなったらこれを鳴らせ、はい、基本的にあの監視カメラで監視してるから。あ、これでオーダー食品サンプルじゃないもの。あ、すいません、ペペロンチーノ一つと、あと、ドリンクバーいる人いる？あー普通のファミレスの注文やめてくれる。次はこっちだ、ついてこい。次にここが大浴場。おお、大浴場。風呂は自由行動のある日のみある。へぇ、はい、自由行動は毎日ないんすね。そうだ。そしてここが食堂だ。食堂、1週間のうち一番有料な行動を起こしているものが、うん、コックの称号を与えられる。なぁ、コックの称号。あ、だから今回で言ったら最初はクロノアさんが、あーそうなるな、やるってことですか。まあコックにはこの鍵が渡されて、でっかっ、通信も牢屋の牢屋ではなくキーブレード、これを持つと、はい、牢屋ではなく、はい、食堂の中の、中で、まあ、就寝を行ったり自由に行動をする資格がある。へぇ、僕は風呂にも自由に入っていいぞ。え、うん、マジかよ。マジかよ。じゃないですか。次が、はい、ここだ、刑務作業場。ちなみにこれは、勝手にドア開けると一応鳴るから。ああ、なるほどなるほど。さあ、で、こっちだ、刑務作業場。ここでは、刑務作業を行ってもらう。まあ奥には畑だったり、はいはい、あとは畜産の場所があったりするか、そこで自給自足をしてもらうか。そうだな、じゃあ次にここの説明をしよう。はい、まずここに入ることはほとんどないと思うが。あ、そうなんですか。ここは医療室だ。医療室、でもお腹痛くなったとか言ったら入れてもらえるんですか。まあそうだな、一応そこら辺の対応はしよう。なるほど。で、コックを、与えられたもの、コックの仕事を与えられたものは、はい、必ずここに食事を届けるように。うんうんうん。あ、監修の、あ、食事も俺たちが作んないといけないってことなんですね。これそうだ、まあコック以外は立ち入ることはあんまないだろう。俺たちに対する信用度高いっすね。確かに毒入れるかもしれないのに。ねえ、いやこいつがですよ、こいつが、いやこいつが入れるかもしれないっていう忠告です。まず毒入れるようなやつはコックにはなれ。あ、なるほどなるほど、ね、確かにその通りですね、はい、そりゃそうですよ、ごもっともです、うん、で、ここが囚人用病室。いいな、はい、囚人用病室だ。もし体調を崩したものはここの中で過ごしてもらうか一日。ああ、なるほど、はいはいはい。で、ここから先はお前たちが入る場所ではない、絶対に入らないよ。ほー、あ、体が吸い込まれる。やだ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 。いいな。で、じゃあついでだから、そうだな、あ、重い。え、何、消えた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 、瞬間移動した。あ、こんにちは。あ、こんにちは。もし違反行動等したものは、ここに、懲罰棒に、移動させられるか。それ何、手に持ってるの、ダンベル、何持ってるの。これ手錠だ。あ、手錠か。手錠だ、バカお前。ダンベル、ダンベル持ってるんだよ。筋トレしながら歩いてるのか。すごいな。さあ出てこい。はい。僕らなんか悪いことしたのかな。いや一応例としてだよ、何言ってんだ。あ、例としてね。さあこのリンゴちょっと持ってもらおうか。リンゴ、はい、物を持った状態でここを通ると警報が鳴るか。あ、ほんとだ。おお。いいな、空港のやつや。懲罰棒に送られた場合、はいはいはい、必ず、このボックスの中に入れて、はいはい、出るように、すべてのアイテムだ。わかりました。いい、はい、でこれは後日中身をチェックして、問題ないものに関しては返品する。いいな、なるほど、はい、じゃあ
これで大体の説明は終わりだ。はい、はい、そしてもう一箇所最後に、まあなかなか行くことはないとは思うが、うん、はい、どこですか、どこだろう、お、鍵が必要なとこに連れてってくれるんだ。スペースマウンテンか。あいいね、まだここのこと遊園地だと思ってる。この中なんて書いてある。独房独房、本当に問題児はここに監禁するから、うん、いいな。先にこの8番入れといた方がいいかもしれない。いやいやいや、何言ってんすか。この何番、お前、ごめん6番6番入れた方がいいですよ。出たこの番号覚えられない人。いいか、まあここになるべく入らないようにな。あ、わかりました。しっかりとそんなゲーム作業に発揮。全徳を積むですだっけ。全徳を積む。もうね、はい、良い行いしかしません、本当に。よし、じゃあついてこい。まだ信用されてない。こっからここからされてないね。うん、ご機嫌とか。こっから信用度を上げて、信頼度を上げて、デートイベントとかこなしていかないと。よし、じゃあ一旦中に戻ってもらおう。ちなみに8番。はいはいはい。俺の名前はなんだ。ステイさん。お、よく覚えてたな。下水道の中に壊せそうなブロックが。いよいよ始まる刑務所生活。相変わらず監修に生きる死神くん、ペイント君に訪れる悲しみのサプライズって、ちょっとまさかの監視カメラ。次回、クロノアさん懲罰房行き、君の心も監禁しちゃうぞ。